はい、ボクスターでワインディングロードに来ました。この車、見ての通り PDK 仕様なんですが、実はね、今まで先代までは、特にねティップトロニックというね、オートマチックを使ってた頃にはスノーボクスターとこの2ペダルの組み合わせってちょっと非力かな、物足りないかな、スポーツカーとしてはみたいなところがね正直あったんですけれども、この新しいボクスターも PDK でももう動力性能的には十分満足いくものになってるなと、それが第一印象ですね。この PDK 自体も、進化しています。なんかシフトの履き心地とかもね良くなってるなと思うんですけど、もう一つにはね、特徴的なのがコースティングという機能がつきました。これは D レンジで走らせてる時に、アクセルペダルをオフにすると、D レンジなんですけどクラッチが切れて惰性で走るんですね。なかなかちょっとこういうコーナリングの続いてるところではないんですけども、直線高速道路なんかで巡航してる時には割とすぐに足を離した途端にねクラッチ切れるのがね体感できます。そうするとどうなるかというと、車が転がっていくので、燃費が良くなると、そういう機能がついてます。基本的にはやっぱり回転でパワーを稼ぐタイプなので、とにかく踏むと、踏めば踏むほど気持ちいいので、そういう風に走らせる時にはね本当にこう例えばシフトスイッチをこう使って、こうやって楽しんでもいいですし、ステアリングの、シフトスイッチを使えば本当に手元操作でね、気持ちよくシフトダウンシフトアップしてくれます。あんまりねこうこのボクサースノーボクサーですと有り余ってるというほどではないので、こういうワインディングロードでも比較的割と全開といいますかね、結構踏んでいくことができる、回すことができると。かといって遅くもないので、ゆっくり走らせる時の余裕もあると、すごくねバランスがちょうどいい。もしかしたらこう日本のワインディングとかを楽しむにはね一番いいバランスなのがこのスノーボクスターなのかもしれないなというふうに思いますね。そしてハンドリングですね。ミッドシップということでね、そこに、対する期待値はもちろん高いと思うんですけども、このボクスターの場合ゆっくり走らせてても実はねそのミッドシップの良さみたいなことはねすごく濃厚に感じることができます。ステアリングフィール、ステアリングのねこう操舵感みたいなところもそうなんですが、本当にねこう切った途端にノーズが引き込まれるんじゃないんですね。ステアリングを切ると自分を中心に車が回転していく感じ、これがね、例えば911と乗り比べても明らかにこう違う、ミッドシップならではの、味がねしっかり出てるんですよね。このボクスター、先代からの、進化の幅はものすごく大きいなと感じます。911と、同じソリューションを使ってるわけですが、特にこのボクスターに関してはねこう本当にもう前より良くなったねというその幅がねとても大きく感じられる、そういう人がね多いんじゃないかなという気がしますね。その分ねなんかボクスターにしてはもう大人になりすぎたかなという思いもね正直言うとなくはないんですけれども、でもそうやってねちょっと頭ではそういうことを考えつつもこうやって気持ちのいい走りを堪能してしまうと、やっぱり進化するっていうのは素晴らしいなと、本当にいい方向に進化したなということをねすごく実感しますね。新型911カレラそしてボクスターを試乗したわけですが、もうその進化のほどに圧倒されましたね。仕事をね忘れて走りを楽しんでしまいました。どちらもね、アルミボディを使ったりですとか、同じようなソリューションを使ってますので進化の方向性としてもね基本的には同じです。燃費が良くなり動力性能も高まりそして快適性も全部底上げされています。ただそれでありながらそれぞれの車がねそれぞれの形で進化している、そこも見逃せないところかなと思います。つまり911はより911らしく、ボクスターはよりボクスターらしくという部分もねさらに今までよりも濃くなってるんですね。もしかするとそれは走りもそうだし見た目もそうかもしれません。そういう意味で本当にこうエボリューション、すごい形のエボリューションを遂げたなというふうに思います。ポルシェね、カイエンもパナメラももちろんいい車なんですけども、やっぱりこの神髄はね、ポルシェの神髄というのはスポーツカーにあるなと改めてそういうことをね実感しましたね。